こーい、トイズ5年です。今回なんですけど、やばい企画です。まあ、僕たちトイズは今まで何回も浮気ドッキリしてきてるじゃないですか。ヨーコも疑うと、ということで今回考えました。もしも自分の記憶にない写真が捏造されて週刊誌に載ってしまったらどうするドッキリー。検証ドッキリです。最後までご覧ください。陽子が基本いつもここ降りてくるんで、はい、降りてきてタクシーに乗ると思うんだ。あそこ今待ち人います。あいつとの写真を俺たちが撮ると、はい、どうこの作戦。最高っすね。バレたら終わりだから、いいの撮ったら速攻逃げよう。あ、そうっすね。オッケー。やばいやばいやばい。結構いいの撮れた。あ、え、どう？めっちゃいいっす。めっちゃいいね。めっちゃいい。これを合成できればラブホ背景で作っていこう。そうっすね。これで、まあ、あとは関さんに呼び出してもらって、はい、これを雑誌に塗りますよ、バーンで。その日までお楽しみに。はい、ということで、あれから2日が経ちました。ヨーコが電車で出かけた日に帰ってきたところを実際撮って写真撮ったんですけど、それ合成してきました。いけそうだったらいけるってちゃんと言ってね。無理だったら無理で、これボツだから。はい、こちらです。いけっすね。見ろや、おい、見ろや、ほらな、遊びじゃねえから YouTube。 じゃあもう一回いくよ、はい、ちゃんと答えてね、はい、真剣にだからね、これガチな方。ガチな方っすか。ボツかどうか決めたいから、はい、いくよ。ボスで。お前このスド、ほんとにな。今丁寧な振りだった。生まれた確実に。こちらですね、はい、マネージャーの関さんにこの写真もう送ったんで呼び出してもらいました。え、どんな感じで伝えてるんですか。結構重く電話もらったんだけど、まあ、俺と陽子2人でスピーカーで聞いてたのね、はい、ちょっと事務所来ては直接話さないといけない内容ができてしまったんで、来てもらっていいですかみたいな。陽子もさ、事務所とか関さんめっちゃ好きやん。で、今回マジでほんとクビやん、うわ最近再生落ちてるからだとかめっちゃ一人でブツブツ言ってて俺も一応話合わせてるんだけど、今までの中でなんだかんだね普通に話してるけど規模でかいドッキリなんで、まあ陽子の反応がすごい楽しみです。でも結構うまく合成できたから、うん、もしかしたらパニックるかもしれない。いや覚えないですとかじゃなくて、うち行ったっけみたいな。でそうなったら本当に浮気してるってことだよね。マジで。関さんとも2カメ用意してくれてると思うんで、そのカメラの中でやっていこうと思います。レッツー捏造写真週刊分。お疲れ様です。お疲れ様です。おはようございます。あ、すいません、すいません、いきなり出して。はい、とんでもないです。はい、大変な話じゃないんですけど、え、週刊誌の方からちょっと写真を送られてきちゃって、え、僕らなんですか。あ、そうです、そうです。僕ってもいいですか。あ、はい。え、覚える。どういう系。あ、めっちゃ怖い。結構シビアな内容でどうしていいかわからない状態。え、私でもよくだよね。ホテル。いやいやいや、行ってないよ、行ってないです。え、これ取られたんですもんね。そうですね、送られてきている状態で、僕らとしてもどうしようかな、対応どうしようか迷っている状態で。そうっすよね。え、マジで取ってないです。え、行って、行ってなくて、この写真がその来たんですか。そうです、送られてきてどうしますかって。でも、マジで嘘、嘘。これでも合成加工。え、絶対違うでしょ。いや、マジで言ってないもん。でも撮られてないって。え、なんで。で、まあ、僕らの対応もそうなんですけど、ちょっとまあお二人の話もあると思うので、はい、一旦ちょっと二人の方で話していただいて、その後ちょっと事務所の対応今後どうしていこうか決めていこうかなと思って、はい、ちょっと一回ここは僕席外すので、二人で一回ちょっと話し合いしてもらっていいですか。了解です。はい、一回ちょっと席外す。すいません、ありがとうございます。
ガチ？いや、マジで嘘だよ。じゃあ嘘だよって何？え、本当に言ってないの？絶対陽子だよね。これは私だよ、だけど。そうだよな。いや、私だけど。言ったじゃん、私って言ったから。いや、これ写真は私だけど、ホテルにはマジで言ってない。だってどう見てもさ、合成じゃん。違うやん。何これ、覚えないの？いや、これなんだろう。男の人と時間がないとかマジでなくて、あ、違う、あれだわ、道聞かれたんだ。え、ほんと、ほんと、そんなことある？駅どこですかって聞かれて案内してた。いや、そんな、すごいことある。ほんとなんだ、ほんとなんだ。いや、マジで道案内してただけだよ。道案内でホテル行く？いや、だから普通にその駅の方から戻ってから。何戻ってたらってホテルに？違う。何？駅の方からこう帰ってたら、うん、ちょうど男の人に声かけられて道知りたいんですみたいな。で、こうやってあ、そっちの駅だったら上に登ってってこう説明するの。いや、それすごい良くない？違う、本当なんだ。撮られてるやん、あの写真。何？え、でも加工じゃん。加工じゃないでしょ。スキャンダル全部加工やん、そんなん言ったら。そっちは本当かもしれないけど、これは加工じゃん。いや、なんでそう言い切れんの？じゃあ逆にこれ信じんの？自分だけ加工なん。だって加工なんだ。加工じゃねえから。だからおかしいよ。マジで命かけ、ちゃんと謝って。いや、命かけて言ってない。マジで全身全霊で命かける。言い訳するんだ。言い訳やん。だってさ、こんなんさ、ホテルの前で撮られた写真を駅前に合成されるのと一緒じゃん。違う？一緒だよね。一緒だけど意味わかんない。逆にしただけやん。よくふざけられんね、今そんな。本当にマジで絶対 100% 加工のやつが週刊誌に出されて、うん、どうしちゃうの？見苦しいって関さん言ってたよ。でも関さんにも信じてもらえるように頑張るから。事務所もわかんだろ、合成だったら合成って。こういう写真撮ってさ、勝手に合成してさ、週刊誌に載せようって思う人の気持ちがわからなすぎる。書いたって言うんだ、なんか撮った人の名前。藤田健？藤崎が悪いっていうの？本当に藤田が悪い。誰？この人。藤崎？うん、藤崎。なんて言った今？藤田。誰？藤田って聞こえたの？どっちでもいいけど本当に違う。どっちだよ？藤崎か藤田どっち？じゃあマジで話せよ。ズセキさんに聞いていい？聞いていいよ。聞いて、本当にヤバいっつってんの。ズセキさんに。だドッキリやったらこうで呼んでるやん。え、ズセキさんに聞いて。待て、おい。どうするか決めなきゃいけないでしょ。ズセキさん呼んでるじゃん。だから2人でどうするか決めないといけないの。だから、今はそのドッキリができない。ガチだから。いつ気づいたんよ。藤田、藤田系。いや、そこで気づいたねえ。そこで、そこだと思う。マジでミスじゃん、俺の。せっかく関さん手伝ってもらったのに。うん、そう気づいた。なんでこんだけ凝って事務所手伝ってもらってこんな合成とかまでしてめっちゃ凝っていろいろやってたのに藤田でバレんの。まあ、ちょっとこんな感じでもう動画しないと思うんで、はい、あのカメラ見てください、僕の。はい、はい、ということで今回検証結果は彼女は絶対に違うと言い張り続けました。はい、強い女性ですね。はい、女性の鏡ですね。はい、女は強くできない。そうですね、っていうことを伝えたい動画でした。はい、ということでこの動画が面白いと思った方は高評価、コメント、チャンネル登録もなってください。よろしくお願いします。